カベです。バイダンです。バイダンチャンネルでーす。ナダベです。ということで今回は、クイズ会でございます。はい。来ましたね、クイズ会ね。最近もう、いや違うのよ。クイズ会はいつも俺から始まってたから、はい、自分からいつもの癖で始めちゃったから、はい、言うことないなーで来ましたねーじゃないのよ。来ましたね。来ましたねー。いいですやりますかなんか。まあ、恒例企画でございますね。はい、平平からの挑戦状、ディズニークイズでございます。というわけで、今までね、ディズニーのパークにまつわるクイズやってきました。ね、確かに、まあ、そうだね。それこそバイダーはこのチャンネルを通して、はい、まあ、結構いろいろなことを知るようになりましたから、トリビア関連とかは。はい、ザンビニブラザーズリストランプね、うん。それしか言わんけども。もう、俺が店長の。次は僕が店長です、あそこのレストラン。それしか言えんやつは店長になれるから。まあまあ今までパークにまつわるクイズを出してきたということだったんですけども、はい、今回はディズニー映画にまつわるクイズを出していこうかなと思います。映画か。はい、新境地でございますね。うわ、僕多分ほぼ見てないな。なるほど。多分ね。だから一応今回それこそ何々出てくるプリンセスはなんて名前でしょうとかはもう知ってる知らないなんで、うん、なるべくこう推理ができるものだったりとか、なるほどね、もしくは選択肢があるものからの問題となっておりますので、はい、チャンスは十分にありますから。なるほどなるほど、はい、早速5問いってみましょう。というわけで、はい、今回はディズニー映画のクイズでございます、はい、さあそれでは早速第1問でございます、はい、ミッキーの初代声優を務めたのは誰でしょうか。知らんて、そんなあんの。はい、日本人の方ってこと？英語の方ですね。だからもう一発目のミッキーの。いやー、知らない。声優でございます。だって声優さん、だって俺、山ちゃんしか知らないからね。その声優系で言うと、はい、山寺さんはね、まあまあまあいろいろされてますけども。うん、ただ、この、さっきのフェイフェイの言い方、うん、推理して、たどり着けるかもしれないって言ってたから、はい、俺にはね、ピンと一人出てきたんですよ。あら。います、頭の中に一人います、はい、ウォルト・ディズニー。正解です。よっしゃー、そうなんだ。てかこれはね結構まあ有名なトリビアなんですけども、うん、ウォルト・ディズニーがその裏声を使って、うん、声優を演じたんですね。あ、そうなんだ。そこからミッキーのその裏返った声がこうどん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 受け継がれていくと。じゃあウォルトのイメージするミッキーの声なのか、はい、ちゃんと。そうなんですよ。ということでウォルトディズニーが一番めちゃくちゃいい。正解でございます。推理であったから今完全にゼロからのね、コナン君の当て方しましたよ。ええように言うな。あれれはい、第2問がですね、ウォルトディズニーのコマ、ディズニースタジオのこの歴代一番最初の長編カラーアニメーションとは一体何でしょうか。はぁ、まあ、短編アニメーションとか、まあ、ミッキーとかから始まりいろんな短編映画が出てきたんですけども、モノクロではなくカラーで、しかも長編のアニメーション、いわゆるもうディズニー映画と呼ばれるような作品たちですよね、うん、いやこれも多分、これは多分推理というか、うん、あれよね、古いアニメーションってなんだろうってなって、うん、はい、だからその絵とかからピノキオの感じとか古いよねとか。すごい、俺も今ピノキオ出てきてたんだけど。なるほど、ピノキオね、すごいね。違う違う、俺は別に推理で言ってないから一回タッチする。何のタッチなんだよこれ。ピノキオ出てた今。すごくない、ピノキオ出てました今。なんだ、赤外やるん。また隣やっす、サンサンとかじゃなくて、サンサンで同じやつ選んだ人が隣同士じゃないのよ今やってる。やったぜ。けど多分ね、シンデレラ、白雪姫とかそこら辺な気がするんだよな。はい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 、じゃあ、白雪姫。白雪姫、はい、ということで正解は白雪姫ということで正解でございます。すごくないノーマルすごい。すごくない？ノーマルすごい回復。ついにだよ、今。本当に。そう、白雪姫が世界初の長編アニメーションということで。ああ、ディズニー初の？はい。へぇー。もう大反対されてたんですけどね。え？無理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 っていう。どういう無理それは？お金かかりすぎるし、見られないし、無理だって言ったんですけども、いや、こんだけ魂込めて、こんだけこだわった作品、絶対いけるって言って、ウォルトがプッシュしてやってみたら大成功。すげえな、ウォルト。そっからがもうディズニーの歴史の始まりでございます。白雪姫なんだ。はい、白雪姫が、はい。長編のね。長編のアニメーション。長編のね。一発目ということでございます。よしよしよし。さあ、それでは第3問いってみましょう。はい。プーさん、熊野プーさん、はい、います。彼の大好物といえばもちろん蜂蜜ですけども、彼には嫌いな食べ物があるんです。実はさて、その嫌いな食べ物とは一体何でしょうか。
嫌い、はい、それってごめんね、その、うん、平行水平思考クイズみたいなのあるけど、うん、アニメーションの中でそれを食べようとする描写はあるんですか？あ、一応理由としてはあるんで、ちゃんとこうこうこうだから嫌いっていう。でプーさんが、まあ、この大好きな蜂蜜を使っていろいろ試していったんですよね、うん、日常生活とかでもあるじゃないですか、うんうん、オリーブオイルをいろいろ使って あれにかけてとか、うん、そのポン酢は何にかけても美味しいかみたいな、いろいろ試していった結果、うん、それだけ全然美味しくなかったんです。蜂蜜合わなかったんだ。全然合わない、なんこれしょうもないってなって嫌いになったんですよ、プーさん。それを、蜂蜜と合わないもの結構あるけどな。で、これが、蜂蜜合わないのもちろんいっぱいあるけども、今の僕たちからしたら、いや、結構蜂蜜かけるイメージあるけどもなっていうのもあるんですけども、まあ多分プーさんはその時たまたまこう、合わないやつを選んでかけてしまったんでしょうね。だから僕らは割とチーズ、ねえ、嘘じゃん。ねえ、嘘じゃん。そのミスする人、そっちまで見たよ。ねえ、嘘でしょ。もう俺久しぶりにやったなこれ。ねえ、俺そのミスする人久しぶりに見たわ。クイズ中に答え言っちゃうの。じゃあもういいね、今もう言ったから、はい、もう答えもらって言っちゃうね。俺の正解としちゃうけど、はい、いい、言っていい。はい、いちご。え、違う。違います、違います。え、合わないけど確かにいちごとチーズって合わなそうそう。チーズじゃないじゃん。何言ってんだよ。ハチミツの話だよ。大好物チーズになってるじゃん。合わないけどイチゴとチーズってじゃないよ。何言ってんだよ。チーズ、チーズでございます。あ、それも本当ハチミツで合わないから。ハチミツ合わなかったんですよ。プーさん食べてみて合わなかったんですね。ちゃんとチーズって言ったね。かけるイメージあるんですよ、チーズってね。じゃないよ。だから僕らは割とチーズ、ねえ、嘘じゃん。ということで、まあ、第4問でございます。はい、第4問、これ映画関連のクイズにはなるんですけども、うん、はい、あのウォルト・ディズニー・スタジオというものがあるんですね、うん、アメリカの方に、うん、でこれがまあ映画とかをまあ作ってる大きい本社みたいな感じですよ、映画の、うんうん、でそこのエントランスのこの建物があるんですけども、そこにあるディズニーキャラクターがデザインとして施されているんですね、うん、さてそのキャラクターとは一体誰でしょうっていうクイズなんですけども、スタジオ、はい、でこれこのスタジオがもう本当に何て言ったらいいの、本社っていう建物で、うん、こう柱がこうダーンとこうあって、うん、まあ大きい建物なんですね、うんうん、でそこにあるキャラクターが描かれてるんですけど、ちょっと喋るの怖くなってる。恐る恐る ね叩きまくるから、こっからは橋をしましょう。でこの、まあ、キャラクター、まあヒントで言いますと、うん、あの絵とかで描かれてるっていうよりは、そのキャラクターが建物の一部的な感じで描かれてるんですね。だから多分ミッキーとかじゃないんだよね。そうです、そうです。でもうちょっとヒント言うと、そのキャラクターが支えてるっていうような。待って、俺一人出てきてるわ頭の中に。おう、え、これはディズニーのキャラクター？ディズニーのキャラクターですね。おー、ディズニー、まあディズニーキャラクター、はい、そのディズニー以外でもこの名前聞きます？あー、聞くんちゃ聞くね、割と。確かに。違う、行ってみましょう、はい、ヘラクレス。なるほど、ヘラクレス。正解が七人の小人。最悪、普通にミスった。そうだよね、白雪姫だもん。最初のアニメーション白雪姫なんだからさ、白雪姫のキャラクター出すよね。はい、なんで最近のヘラクレスじゃない。なんでヘラクレスが急にバーンって。反省早いな。よかったよね。反省早いな。白雪姫か、そうか、そうだった。調べてみてみます、ウォルト・ディズニー・スタジオの写真。めちゃくちゃいるじゃん、ちゃんと。なんで柱として七人の小人たちがこの屋根を支えてくれてるっていうようなデザインとなってるわけですね。かわいい。っていうような作りになっているのがこのウォルト・ディズニー・スタジオということでございますね。いけたよ、さっきのがあったから知らない。そ、チーズがなければ。それでは最後の問題、第5問目でございます。最後は答えたい、はい、うん、というわけで、うん、これちょっと、うん、まあ、推理頑張ってみたらもしかしたら解けるかもしれないんですけども、はい、はい、バンビっていう作品なんじゃないですか。鹿のあのバンビ、うん、で、あれ人間が登場しない作品なんですね、うん、動物たちのこの森の中でのこの過ごす様子を描いたアニメーションという風になってるんですけども、うん、これを、まあ、アニメーションとして描く上で、うん、あるその試みをしたんですね、このスタジオ内で。このデッサンをしたりとか、いろいろアニメーターのこの絵を描く方々のためにある試
その試みをして、うん、そうすることによって絵をもっと向上させようというふうなことをしたんですよ、うん、それは一体どんなことをしたでしょうか。今もうね、すでに2択なんですよ、頭の中で。あら、もう2個まで。多分ね、どっちかは正解だと思います、正直。なるほど、じゃあ一旦じゃあその2個だけいいですか、言っても、はい、1個はもう本当に鹿を連れてきた、スタジオに。はいはいはい、小鹿、その設定の、バンビの設定の、うん、まあ、いわゆる年齢の小鹿を連れてきたのと、あと人、お、人が四つん這いになってはい、はい、プルプルして、あんな震えんだろの2択なんですよ。なるほど。けどやっぱ今でこそ、うん、例えばあの、実写版のアラジンとかで言うと、はい、あのウィル・スミスが実際に自分が動いて、はいはい、そこにこう CG でいわゆる肉をつけていくみたいな作業をしてるけど、当時はそんな技術まだ多分なかったから、うん、多分鹿を本当に連れてきたんだと思います。なるほど。なので正解は、実際の鹿を目の前に見て絵を描いてた、はい、というわけで、はい、正解が、はい、本物の鹿を連れてきた。ほらね、ほらね見て、推理ほん本当に当てちゃうかね。ほらね、言ったよ、推理で当てるよそうです、本当の鹿を連れてきたんですよちゃんと当てましたね。ちゃんと当たりましたね。ちゃんと2択で変なのも言って当てましたやった、はい、なくもなさそうな変なやつそうそうそうがありの正解でございますから、正解ですね、本物の鹿を連れてきて描いたと。そんぐらいリアリティ求めて、そうなんですよ、連れてきて、もう本当もう当時もそこのスタジオが動物園みたいになってたって言われますから。なるほど、動物ばっか出てくる、はい、ということでございますので、そんな万里のそういったような新たな試みとかもあっての作品でございますので、はい、ぜひとも万里に見てみてください。はい、はい、そんなわけで全5問終了しましたけども、うん、いかがだったでしょうか。新しいその映画という分野ですけど、いや、なんかね、この形式はめちゃくちゃおもろいわ、推理できるのは。本当に推理で当てちゃってるからね。どれも知らなかったからねチーズなんて、まあチーズあれだけど、はい、だから見てるディズニーオタクの方も、うん、もしかしたら普通に見てて、お、あれでしょとか言えるだろうけど、うん、僕は見てないから。はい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 、はい、いわゆるね、あのピクサーとかの方しか見てないんだよ、うん、僕は。はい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 、だからあの七味のゴミを捨てても知らなかったんではいはい、はい、これ楽しい、めちゃくちゃ。これ結構あの有名なトリビアたちをかき集めたものになってるんですけども、うん、この映画の中でのこの星の難易度を上げすぎるとね、うん、もうその一瞬でできたキャラクターのフルネームとかになっちゃうんで、うんうんうん、こういうその制作系の話とかでいろいろとちょっと問題としてご紹介していきたい。だから今回は星とか別に設定せず行ったんだ、はい、ということでございます。はい、わかりました。ということでね、はい、さまざまな作品からこうクイズ出しましたけど、はい、もう一回多分後編の方がね、はい、あるのかなと思います。ぜひとも、ね、そちらも楽しんでいただけたらなと思います。本日の動画は以上です。また明日、ありがとうございました。チーズがね、正解だったんです終わるか、そんなチーズがね、正解だったんですじゃないの、分かってるよチーズカーッて時間止まってましたから一瞬ね、なんとかして戻せないものかと言ったぞ、こいつヒントみたいな感じにしようかなと思った一回だから、そうだからチーズ、あ、じゃない、ハチミツとか言ってくれたら、うん、あの言わなかったのチーズもうそれは正解だ、それは正解だ、そんなもん、そんなリアクションしたらいいですね。後編あるんだっけ。